7月の夜、ロサンゼルスに熱気が立ち込めるドジャー、スタジアム、リーグ屈指の強豪フィリーズを迎えた3連戦の初戦は、試合開始前から異様な緊張感に包まれていた。両軍とも地区優勝争いの真っ只中。この一戦は単なるレギュラーシーズンの1試合ではなく、プレーオフを占う重要なカードとして全米から注目を集めていた。ドジャースの先発はエースワンタイガー、ブラスノー。対するフィリーズはエース、サック、ウィーラー。共に150キロを超える速球と鋭い変化球を武器にする投手であり、投手戦が予想されていた。一番 DH に入ったのはもちろん大谷翔平。今季ここまで打率321、本塁打27本、OPS はリーグトップクラス。あと3本でシーズン30号という節目に到達する可能性があり、多くのファンが歴史的な一日になることを期待していた。しかし相手はメジャー屈指の投手陣を誇るフィリーズ。そう簡単にホームランが生まれる相手ではない。午後7時10分。プレーボール。1回表。ブラスノーはいきなり100マイル近いストレートを連発。シュワーバーを空振り三振。ターナーをセンターフライ。アーターを外角低めのスライダーで見逃し三振に仕留める完璧な立ち上がりを見せる。球場全体が大歓声に包まれた。そして迎える1回裏。トップバッター大谷翔平。スタンドの観客が総立ちになる。ウィーラーは慎重だった。初球は外角一体157キロのフォーシーム。ストライク。2球目は低めへシンカー。ボール。3球目。鋭く曲がるスイーター。大谷は見送る。カウント1、2。ウィーラーは決め球として高めのストレートを選択した。だが、その瞬間だった。大谷は一切迷わずバットを振り抜く。カキーン。乾いた快音が夜空へ響く。打球角度は理想的。センター方向へ一直線に伸びていく。センターのマーシュは数歩下がるが、すぐに追うことをやめた。打球はバックスクリーンに一直線。第28号先頭打者ホームラン。飛距離約139メートル。打球速度183キロ。スタンドは一瞬静まり返った後、爆発するような歓声に包まれる。実況席も思わず叫ぶ。またやった。大谷翔平。今季28号。初球から狙われると思われた中で、わずか4球目を完璧に仕留めました。ベンチではベッツが笑顔でヘルメットをはたき、フリーマンは両手を広げながら大谷を迎える。ロバーツ監督も満足そうに拍手を送り、小さくうなずいた。これ以上ない最高の立ち上がりだった。しかしフィリーズも黙ってはいない。3回表。一死一塁。ブライス、アーター、ブラスノーの甘く入ったカーブを完璧に捉える。ライトスタンド中段へ飛び込む逆転ツーラン。試合は2対1。さらに5回にはリアルミュートのタイムリーで3対1。フィリーズが試合の主導権を握る。ドジャース打線はウィーラーの前に追加点を奪えない。大谷も3回は四球。5回はセンターフライ。フィリーズベンチは、もう長打だけは絶対に許さない。という徹底した配球を続けていた。しかし試合は終盤へ入り、空気が少しずつ変わり始める。7回裏。ウィーラー8球数が100球を超え、それでも続投。先頭のフリーマンがライト全ヒット。続くスミスが死球。無視1、2塁。ここで球場のボルテージが一気に上がる。打席には大谷翔平。大谷。大歓声が球場全体を揺らす。フィリーズベンチは内野陣を集める。保守リアルミュートもマウンドへ向かう。長い相談。結論は勝負。敬遠ではなく真正面から抑えに行く。初球。159キロ。ファウル。2球目。スプリット。空振り。カウント0、2。完全に投手有利。誰もがそう思った。3球目。ウィーラーが選んだのは外角低めいっぱいのカットボール。コースは完璧だった。だが、大谷のバットは信じられない角度からボールを拾い上げる。打球は逆方向。左中間へ高く舞い上がる。レフトが下がる。センターも下がる。二人ともフェンス際まで走る。しかし、届かない。そのままスタンドイン。第29号ツーランホームラン。逆方向への超特大アーチ。飛距離133メートル。ドジャースタジアムは地鳴りのような歓声に包まれた。ベンチから全選手が飛び出す。ロバーツ監督は思わず両手を上げる。スコアは3対3。ついに試合は振り出しへ戻った。そして誰もが思い始めていた。今日は何かが起こる。大谷はすでに2本塁打。あと1本で30号。しかも試合はまだ終わっていない。球場全体が、その歴史的瞬間を待ち始めていた。7回裏。
大谷翔平の第29号ツーランによって試合は3対3の同点となった。ドジャー、スタジアムの興奮は最高潮に達し、観客は誰も席に座ろうとしない。スタンドでは、MVP の大合唱が鳴り響き、青一色に染まった球場全体が大きく揺れているようだった。しかし、フィリーズはリーグを代表する強豪である。このまま流れを渡すつもりはなかった。8回表、ドジャースは2番手として左腕アレックス、レシアをマウンドへ送る。先頭打者ストットを空振り三振に仕留める最高のスタート。ところが、一死からターナーがレフト全ヒットで出塁すると、続くハーターが右翼線へ鋭い二塁打。一死に、三塁。球場が一気に静まり返る。続く打者はシュワーバー。レシアは慎重に攻める。初球は外角低めのスライダー。ボール。2球目は内角へのカットボール。ファウル。3球目。高めの速球。シュワーバーが豪快に振り抜く。鋭いライナーが一塁線を襲う。抜けた。そう思われた瞬間だった。フレディ。フリーマンが横っ飛びで打球を候補。すぐさま二塁へ送球。飛び出していたハーターが戻れない。ダブルプレー成立。ドジャースベンチが一斉に飛び上がる。フリーマンの超ビギによって最大のピンチを無失点で切り抜けた。球場には大歓声が響き渡る。ロバーツ監督もベンチ前で力強く拳を握った。流れはまたドジャースだ。誰もがそう感じ始めていた。その裏、フィリーズは守護神アルバラードではなく、ウアンカー・カリングを投入。まだ9回ではない。何としてもこの回で流れを止めたいという判断だった。先頭の満水が死球。続くテオスカー、ヘルナンデスはセンター10ヒット。無視1、二塁。球場は再び総立ちになる。しかしここでフィリーズは送りバントを警戒しながらも、下位打線を連続三振に抑え込む。西に、三塁。あと一歩。その一本が出ない。そして打順は一巡し。1番、大谷翔平。球場全体が息を飲む。この夜、すでに2本のホームラン。第28号、第29号。そして次に打てば、誰もが30号という数字を頭に浮かべていた。フィリーズベンチでは再びホシュリアル・ミュートを中心に内野陣が集まる。ロブ、トムソン監督は敬遠も考えた。しかし自打者はムーキー。レッツ。一塁を開けても決して安心できない。結局、勝負を選択する。スタンドからは割れんばかりの拍手。勝負しろ。真っ向勝負だ。そんな歓声まで聞こえてくる。大谷はゆっくりと打席へ入り、ヘルメットのつばを軽く触る。表情は驚くほど冷静だった。初球、大角いっぱい158キロ。ストライク。2球目、低めのチェンジアップ。空振り。カウント0、2。フィリーズベンチは笑顔を見せる。あと1球。しかし、この日の大谷は違っていた。3球目、大角へ逃げるスライダー。大谷は見送る。ボール。4球目、高めのストレート。ファウル。5球目、内角いっぱいへのシンカー。詰まりながらもファウル。球場全体が手に汗を握る。6球目、ホシュリアル・ミルトは外角低めへミットを構えた。カリングは首を振らない。投じたのは155キロのフォーシーム。狙い通り大角いっぱい。完璧なコースだった。ところが、大谷は右足でしっかり踏み込み、最後までボールを引きつける。そして、フルスイング。これまでで最も大きな打球音。打球は高々と舞い上がる。ライト方向。ライトのカステラノスが懸命に交代する。フェンス際。ジャンプ。届かない。そのまま打球はスタンド最前列を越えていく。第30号スリーランホームラン。打球速度185キロ。飛距離141メートル。打球角度29度。今夜3本目。ハットトリック達成。ドジャー、スタジアムは爆発した。青いタオルが一斉に宙を舞い。観客は互いに抱き合いながら絶叫する。実況席も興奮を抑えられない。信じられません。大谷翔平。1試合3本塁打。第28号。第29号。そして記念すべき第30号。まさに歴史的なゲームです。ウィーラーから2本。そして終盤にはリリーフ1から決勝スリーラン。これ以上ないスーパースターの一撃です。ホームインした大谷は静かにベンチへ戻る。しかしチームメイトは待ってくれなかった。レッツが真っ先に飛びつき、フリーマン、スミス、マンシー、ケオスカーラ店員ら笑顔で祝福する。ロバーツ監督は満面の笑みで拍手を送りながら、これが翔平だ、と何度も頷いていた。スコアは6対3。
球場全体がまだ夢を見ているような空気に包まれていた。しかし試合はまだ終わっていない。フィリーズ打線にはハーパー、シュワバーという一発で流れを変えられる強打者が残っている。ドジャースは9回、絶対的守護神2番、フィリップスをマウンドへ送り込み、最後の3アウトを奪いに向かう。観客全員が総立ちのまま、その歴史的な結末を見届けようとしていた。9回表、ドジャースタジアムには、これまでにないほどの熱気が渦巻いていた。スコアは6対3、ドジャースが3点をリード。しかし、相手は最後まで諦めないフィラデルフィア、フィリーズ。9回の攻撃は2番から始まる好打順だった。ロバーツ監督は迷うことなく守護神2番、フィリップスを送り出す。スタンドからは大歓声。あと3人。締めてくれ。青く染まった観客席にはスマートフォンを掲げるファンの姿が無数に見える。誰もが、この歴史的な夜を記録に残そうとしていた。先頭打者はトレイ・ターナー。かつてドジャースでもプレーした俊足高打の打ち足である。初球、大角へのカットボール。ストライク。2球目、高めのフォーシーム。ファウル。あっという間に追い込む。そして3球目、低めへ沈むスクリッター。ターナーのバットは空を切る。空振り三振。残り2人。スタンドの歓声はさらに大きくなる。続く打者はブライス・ハーパー。この試合、逆転ツーランを放った手法だ。一発があれば流れは変わる。フィリップスは慎重に攻める。初球はボール。2球目、大角いっぱいへ156キロ。ストライク。3球目、内角へのカットボール。詰まらせた。打球はセカンド後方へ高く舞い上がる。エドマンがゆっくりと下がりながらグラブを差し出す。しっかり捕球。ツーアウト。球場全体が立ち上がる。残るアウトは、あと一つ。フィリーズサイドの打者はカイル・シュワーバー。今日も鋭いスイングを見せていた長距離砲。ホームランなら1点差への足がかりになる。初球、フォーシーム、ファウル。2球目、スライダー、ボール。カウント1、1。3球目、大角低めのスプリッター。空振り、追い込んだ。ドジャースファンは全員が手拍子を始める。アン。球場全体が一つのリズムになる。フィリップスは深呼吸を一つ。オシスミスが外角低めへミットを構える。大四球。渾身のスクリッター。シュワーバーが最後の力で振り抜く。しかし、バットの先。力なく舞い上がった打球は三塁方向へ。マンシーがゆっくり前進する。落ち着いて捕球。そして一塁へ送球。アウト。ゲームセット。ドジャース6対3フィリーズ。試合終了と同時にドジャー、スタジアムは地鳴りのような歓声に包まれた。ベンチから全選手が飛び出し、勝利のハイタッチを交わす。その中心にいたのは、もちろん大谷翔平だった。この日の成績は5打数3安打3本塁打5打点。第1打席では豪快な先頭打者アーチとなる第28号。7回には試合を振り出しへ戻す第29号ツーラン。そして8回、試合を決定づける第30号スリーラン。1本目はセンターへ。2本目は左中間へ。3本目はライトスタンドへ。まさに全方向へ打ち分ける圧巻のホームランショーだった。試合の大谷はダイヤモンドを一周した後も何度もスタンドへ向かって帽子を取り、ファンの声援に応えた。MVP、翔平、30号おめでとう。歓声はいつまでも鳴り止まない。レッツはインタビューで笑いながら語る。今日は僕たち全員が観客だったよ。打席に立つたびに何か起きる気がしていた。本当に信じられない選手だ。フレディ、フリーマンも大谷を称賛した。彼が打席へ向かうだけで球場の空気が変わる。相手投手も守備も、みんな緊張している。それでもホームランを打ってしまう。本当に特別な存在だ。ロバーツ監督も会見で満面の笑みを浮かべた。翔平は毎日のように期待を超えてくる。今日はシーズンのベストゲームと言っていいだろう。3本とも価値が違うホームランだった。先制弾、同点弾、そして決勝弾。これ以上望めるものはない。一方、フィリーズのロブ、トムソン監督も脱帽するしかなかった。配球は間違っていなかった。コースも悪くなかった。しかし彼は、そのわずかな失投を絶対に逃さない。世界最高の打者と対戦したということだ。クラブハウスでは恒例のヒーローインタビュー。記者から、30号到達。そして1試合3本塁打という歴史的な夜になりました。と聞かれた大谷は、照れ笑いを浮かべながら静かに答えた。チームが勝てたことが一番嬉しいです。ホームランは結果としてついてきたものですし、まだシーズンは長いので、
一試合一試合を大切に戦っていきたいと思います。その謙虚な言葉に、会場の記者たちは思わず笑顔を見せた。試合後には MLB 公式 SNS がわずか数分で、SHOHEI、EOES、IT、AGAIN、KHREE、ホーム、RUNS、ナンバー28、ナンバー29、ナンバー30を投稿し、世界中のファンから数十万件を超える、いいね、が集まる。テレビ中継では解説者が興奮気味にこう締めくくった。私たちはまた歴史の目撃者になりました。大谷翔平という選手は、記録を追いかけるのではありません。記録の方が彼についてくるのです。夜空に打ち上がった3本のホームランは、それぞれ違う軌道を描きながらも、最後は同じ歓喜へとつながった。第28号は試合開始直後に流れを呼び込み、第29号は劣勢を覆し、第30号は勝利を決定づける一力となった。一人のスーパースターが放った3つのアーチ。その光景は、ドジャー、スタジアムに集まった5万人を超える観客の記憶に、そして野球史に残る伝説の一夜として、いつまでも語り継がれていくことになる。